栄町林連。栄町林連は青梅市黒沢からあきる野市引田、トト原へと伝わった神田林の流れを汲む流派です。大正6年6月、町名がまだ番場と言われていた時代、尋常小学校の生徒であった町内9名の子どもたちが手ほどきを受け、当時の町名から番場子ども林として発足したのが栄町林連の原点と伝えられております。昭和12年に町名が番場から栄町に改名された際に栄町林連へと改称しております。私たち栄町林連は地域のお祭りや行事を通して伝統文化の継承と地域のつながりを大切にし活動しております。主な活動としては地域の行事参加をはじめ、元旦には新年の始まりを告げる町内出し巡行を実施しています。春と秋には町内鎮守者への奉納囃子を行い、夏には八王子祭りに参加、秋にはあきる神社例大祭、みこし宮出し囃子を担当するなど、年間を通して地域の祭礼行事に携わっています。練習は年間を通し毎週木曜日に実施し、後進の指導育成と技能向上に努めております。それでは栄町林連の皆様、お願いいたします。
気をつけ礼